2024年8月6日付の朝鮮日報のオンラインニュースにより、韓国慶尚北道慶州市天浦村に建設中で2025年に竣工予定の原子炉研究施設とされている、文部大王科学研究所について取り上げられていたね。TV 朝鮮が同研究所では民間船舶用小型原子炉の開発だけでなく、軍当局や防衛関連企業が原子力潜水艦用小型原子炉の開発も進めていると報じていることが明らかにされたらしいな。今回はそんな韓国が建設中の原子炉研究所について詳しく解説して、それじゃあ行ってみよう。ゆっくりしていってね。TV 朝鮮が報じているのは、文部大王科学研究所については2021年に当時のムンジェイン政権が、民間船舶用の小型原子炉を検査し開発するための施設であるとして発表していたんだけど、韓国軍当局や防衛関連企業が原子力潜水艦用の小型原子炉開発も進めていることが明らかになったということで、韓国政府関係者が語ったとして原子力潜水艦のエンジンである小型原子炉開発を進めるための陸上試験場を、文部大王研究所に建設しているとした上で、原子力潜水艦用小型原子炉を2030年代初めまでに開発する計画であると述べたことを伝えているよ。さらに、かつてムンジェイン政権だけでなく原子力潜水艦の保有を悲願としている韓国が、アメリカの反対によって高濃縮ウランの確保ができず原子力潜水艦の建造ができなかったとしてアメリカ政府を非難した上で、この陸上試験場において研究開発される原子力潜水艦用原子炉が、核兵器に転用が可能な高濃縮ウランを使用しない低濃縮ウランで稼働する原子炉であるため、商用利用が可能で国際原子力機関 IAEA の査察が必要ないとしてアメリカの意向に関係なく、韓国が自由に原子力潜水艦を保有する可能性が高まったと伝えたね。この TV 朝鮮が独自ニュースとして報じた、韓国が文武大王科学研究所で原子力潜水艦用原子炉を開発する可能性については、2021年12月にアメリカのニューヨークタイムズ NYT が報じていて、それによると韓国が2025年までに総額3200億ウォン約373億5000万円を投じて完成させ、2027年までに出力70メガワットの船舶用原子炉を開発するんだって。そのタイム YT の記事では原子力潜水艦保有への願望をアメリカに伝え、トランプ前大統領が韓国に対してアメリカの原子力潜水艦を買えとの提案をしたことを明らかにしたが、アメリカ政府の意向が核拡散を懸念する方向であったためにトランプ前大統領に思いとどまらせたために、韓国がアメリカの原子力潜水艦を購入するには至らなかったと報じたな。そしてさらに、文部大王科学研究所の建設によって韓国が長年抱いてきた原子力潜水艦開発の夢を実現できる潜在力があるとも伝えているぜ。民間船舶用の小型原子炉そのものは原子力推進の砕氷船やコンテナ船などにすでに搭載されているものと同じなんだけど、これを原子力潜水艦にも応用することは可能で、ロシアの原子力砕氷船、原子力潜水艦などに搭載されている原子炉を設計した OKBM が2017年度に発表した報告書に韓国原子力研究院とは、一体構造型原子炉の研究開発協力について話し合っていくと書かれた文言があるとして、アメリカが韓国の原子力潜水艦保有を反対し続けた場合、韓国がロシアの協力の下で原子力潜水艦を建造する可能性を指摘していたよ。韓国とロシア両国は1995年以降、経済協力借款償還プログラムプルゴム事業を進めているんだけど、これはソ連が崩壊する直前の1991年に韓国がソ連に融資した約10億ドルをめぐって、ソ連崩壊によって経済が破綻していたロシアが韓国に対して現物償還を提案したもので、韓国はこの事業の一環として2007年からロシアと軍事技術提供協力関係にあるんだ。韓国は近年、潜水艦発射弾道ミサイルサブマラインローンチとバリスティックミサイル SLBM や、射程距離が 500km ありマッハ3の超音速で飛行する巡航ミサイルなどを続々と開発しているが、
これらはロシアからの軍事技術提供によるところが大きいとされていて、当然アメリカ側としては新北朝鮮、新中国、新ロシアの分際トラ政権である限り、自国の原子力潜水艦建造技術が韓国からロシアに漏れることを懸念したのは当然のことだな。韓国ではアメリカに対して、イギリスとオーストラリアとの軍事同盟であるオーカスでは、オーストラリアが原子力潜水艦を保有することを認め、イギリスと共に進んで建造技術を提供しようとしているのに、韓国には一切保有を認めない姿勢を取っているのは同盟国としてあるまじき姿勢だとして非難する声が上がっているが、ロシアとの軍事技術提供協力を結んでおきながらアメリカが同盟関係上の義務を果たさないと不満を募らせていることについて、他の西側諸国においては韓国への同情よりも嘲笑でもって迎えられているぜ。これまで韓国による原子力潜水艦の建造が叶わなかった理由としては、このことによって核燃料である 20% 以上の高濃縮ウランをアメリカから確保することができなかったためとされていたんだけど、文部大王科学研究所で開発を進める原子力潜水艦用原子炉に使用されるウラン燃料の濃縮率は 19.75% とされ、韓国のメディアは現在の規定では IAEA による査察の必要なしに韓国が自由に使用できると主張して、韓国が原子力潜水艦を持つことができそうだとの喜びを伝えているね。アメリカとイギリスの原子力潜水艦が燃料として使用しているのは、最長で33年間は交換不要とされる濃縮度 93% から 97% の高濃縮ウランで、これは核兵器に使用されるものと同じ濃度であり、使用する場合には IAEA の査察が必要なんだ。それに対して、フランスの原子力潜水艦では濃縮度 5% から 7.5% の低濃縮ウラン燃料を使用しており、約10年に一度の燃料棒交換などが必要とされているよ。韓国の原子力潜水艦用原子炉は、フランスの原子力潜水艦のような低濃縮ウランで稼働するものを目指しているとみられ、このような原子炉の開発が実現できれば、韓国が計画しているとされるチャンボ5級潜水艦のバッチ3に搭載されて、韓国が原子力潜水艦を保有する可能性が高いとみられているぜ。韓国ではこのようにオーカスの下でオーストラリアが原子力潜水艦の調達することを公表する以前からその保有を希望していたが、オーストラリアの導入計画が明らかになったことでその他にもアルゼンチン、ブラジル、カナダ、イラン、サウジアラビアといった非核兵器国も、原子力潜水艦を取得して IAEA の規制措置にかからぬように、核燃料低濃縮ウラン及び高濃縮ウランを保有しようとする動きを見せていることから歯止めの効かない核拡散が起こる恐れがあるわけだ。すでに新技術による課題に直面している IAEA による保障措置検証制度を弱体化させ、いずれはこうした核物質が核兵器に転用される可能性は否定できず、アメリカとイギリスがオーストラリアに原子力潜水艦の建造技術を提供して保有させるとするオーカスの決定は、世界の安全保障に深刻な脅威をもたらしかねないと指摘する声は多いみたい。また、TV 朝鮮のリポートではアメリカ軍のインド太平洋軍司令官が、韓国が原子力潜水艦を保有することに対して公の場で賛成の立場を示したとして、アメリカが韓国に対して友好的になり低濃縮ウランを供給する可能性が高まったと報じているぜ。これは2024年6月11日にハワイのヒッカム空軍基地において、インド太平洋軍のサミュエル・パパロ司令官への韓国メディアによるインタビューの中で、韓国メディア側が韓国で原子力潜水艦導入の声があるがこれについてどう考えるかという質問に、パパロ司令官が北朝鮮の核の高度化は誰もが懸念している状況だとした上で潜水艦による戦闘遂行の観点から見ると、同盟国として韓米両国が戦力を統合し、防衛できる最も効果的で効率的な方法を模索することが重要だと述べたことを受けて、韓国メディアが韓国の原子力潜水艦の導入が最も効果的かつ効率的だとアメリカ側が判断すれば、導入を推進できるとしたことを指しているらしい。しかしながら、このインタビューでパパロ司令官は韓国が原子力潜水艦を持つことが最良とは一言も述べておらず、
韓国メディアが都合よく解釈したに過ぎないとの見方が広がっているね。それじゃあ今回はこの辺で。よかったら、チャンネル登録してね。